こんにちは。うぷ主カエルマクラ代理のゆっくりパチュリーです。前回紀伊半島をえっちらおっちら回って聞いた鍋までやってきたおまんじゅう一行。待っていたのは先ほどと同じ227系1000番台。まあまずはごぼうまで参りましょうかね。それではそろそろ本編に移ります。ゆっくりしていってね。座席を確保よ、ゆっくり霊夢です。乗れぬ車両はあんまりない、ゆっくり用務だにょん。まだ座席に余裕があってよかったわ。1時間弱しかないけど座れた方がいいにょんね。疲労はなるべく溜めたくないしね。座れただけありがたやありがたや。もうすぐ発車するからおとなしくしておきなさい。ごぼうに向けて列車が発車したにょん。現時点で残りが全行程の2割5分というところかしら。まだまだ残ってるわね。本日も JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は日野線ごぼう駅です。次は早です。前の車両一番前のドアからお降りください。 The next stop is 早。自動案内はさっきと変わりないわ。同じ車両だしね。そういえば一つだけさっきと変わったことがあったわ。なんだにょん。聞いた鍋から先は不便よ。じゃあ交換待ちする必要ないんだね。和歌山から和歌山市までは単線だけどね。交換待ちはないけど特急の対比はあるわ。この列車の12分後に聞いた鍋を発車する黒潮には確実に追いつかれるしね。そうなのかにょん。降りの際はクジラの時速って50キロなんだ。電車の時速が100キロってあったけど、どの電車を指しているのかしらね。ここは早駅よ。町の名前はひらがなでみなべなのに、駅は漢字のみなべ駅ね。南高梅のふるさとね。梅干しの生産量も日本一。あんたがそのセリフ言っても揺れるもんないじゃない。よし、表でろこの野郎。まとまず線路管理でやるのはありがたいわね。大砲列車待ちする必要がないだけで優秀だわ。4トンの店で安心だったのもその証拠だにょん。選択いた。黙れ。はい。少しはこの大海原でも見て落ち着きなさいな。そうね。ニョン基地のように真っ平らな水平線でも見ているとしましょうか。まだ床強欲脇にこ。カエルがシンボルの稲美町の中心稲美駅よ。カエルは唐揚げが美味しいのよ。牛ガエルのことだにょん。ちなみにここで後続の黒潮に捕まるわ。動画はあっという間に駆け抜けていったわよ。詰まるところ撮影し損ねたにょんね。そうとも言うわね。他に何があるってのよ。こっちもそろそろ発車だにょん。駅を出てすぐのところにカエル大橋があるんだけど、列車の中からじゃ見れないにょん。今くぐっているのがそうだけど、前面で撮影しておけばよかったかもね。もう座席から動くのが億劫になってるわね。こうしてみるとごぼうまでもうすぐなんだね。あれ、ここは単線なの？上り線は地形の関係上少し離れたところを走行してるわ。ここは稲原は盛んよ。そして無事合流。黒潮とすれ違いだにょん。今日何回見たのかしらね。わさ駅って思ったより構内広いにょん。でも駅舎はパイプ。今左側から見えてきたのがそれね。パイプに別れを告げるとごぼうまではあと少し。次の次がごぼうだね。次は道成寺。道成寺です。日本一長い二級河川の日高川を渡ってる最中ね。よく一級とか二級って聞くけど違いはないだにょん。ものすごく簡単に言うと、一級河川は国がとっても重要な河川として指定したもので、二級河川はそれ以外で公共性のある河川のことね。単に出かけないってわけでもないわよね。どこにでもこんな跡があるわね。よく見ると紀ノ国ラインってあったわね。よくある切符たちの10年が言葉知ったものじゃないのかな。女心をもてあそ
遊ぶのは良くないにょん。いや、勝手に惚れられたというか、まずかったのは必ず愛に戻るって言いながらそのまま逃げたことよね。そんなこんなでごぼうまであと一つね。本日も JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点5号です。和歌山方面は乗り換えです。 We will soon arrive at the 5号 terminal. Please change here for 和歌山。列车即将抵达终点站玉龙，可换乘前往和歌山方向的列车。다음역은종점고보입니다。和歌山方面은환승하시기바랍니다。すべての動画ご利用いただけます。切符、運賃は駅でお渡しいただき、イコカなどは駅の改札機にタッチしてください。お乗り換えの方は整理券をお持ちのまま次の列車にご乗車ください。お降りの際は足元にお気をつけください。五号まではすぐなんだね。さて次は何に乗車して和歌山まで行くのかしら。ここまで来たなら全部オールロングで走破したくなっちゃったわ。前にも言ったけど多分次は次は？まあひとまず降りてから見てみましょうか。にょにょん。こっちは折り返し14時25分発聞いたなで雪になるわね。次の和歌山行きは反対側のホームだね。0番線には紀州鉄道線の車両が入線してきたわ。元信楽高原鉄道 SKR300 型の KR301 ね。炭鉱の機動車ってなんだか可愛いにょん。乗車電がやってきたわよ。あの顔面は225系5000番台ね。ということは今度は黒しかにょん。そうなるかしら。ここまで来て中途半端に天黒か。じゃあ夕方まであなただけごぼうで待ってみる？絶対嫌。ディスプレイの案内を見ると都会が近いって思っちゃうにょん。まあ確かにね。和歌山までの1時間は転換クロスシートを楽しみますか。まあ撮影する分にはこの方が楽だけどね。さっきの機動車はもういないにょん。中鉄道線は新道南にとってお別れよ。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用いただきまして、近くに海水浴場なんかないのについた名前は広川ビーチ駅。海岸までは 1,2 キロぐらいあるかしら。まあ細かいこと気にするとハゲるにょん。何も気にしないウプ主はだからふさふさなのね。車内はまだ空席が目立つわね。和歌山が近づくにつれて乗客も増えるでしょ。広川町の中心はこの湯浅駅なんだけどね。広川って読むんだ。前は広川だったらしいわ。湯浅には一部黒潮も停車するわね。有田川と並走してるわね。有田ってみかんで有名だよね。こたつでみかんは至福のひととき。市の鴨郷から清水浦の間では久しぶりに海を拝めるわ。海南駅を過ぎると線路は和歌山まで内陸に行っちゃうしね。海はもう見れないの？和歌山から先の阪和線だと南海より内陸を走行するしね。これ初見で清水浦なんて読めないわよ。清水浦って地味に難読駅名かもね。今まで通ってきたところと違って随分住宅も多いにょん。そりゃあもう海南市だしね。和歌山市への通勤通学圏内だしね。この先和歌山までこんな感じかな。今回は車掌さんがいるから案内も密定だけど、
場合によってはワンマン車の自動音声の方がわかりやすく聞こえるにゃん。まあ実際のじゃないと動画では聞こえ方も違うでしょう。海南駅までやってきたわね。和歌山までもう少しよ。お客さんもそれなりに多いにゃんね。窓側は埋まってるわ。列車は和歌山市内に突入してもうすぐ新井寺駅に到着よ。新井寺ゴミ虫？その新井寺は滋賀県ね。なぜそんな名前がついているかは各自で調べてちょうだい。なんて？なんて？無休。その新井寺に放射線なるギガが保管されていることが由来のようね。なるほどだにょん。あいつらが出すガスは皮膚に触れると危険だから良い子は気をつけてね。カエルに食べられたと思ったら胃の中でガスを噴射して助かった例もあるらしいわ。あらいつの間にか新井寺に着いちゃったじゃない。和歌山の一つ手前美山駅を発車したところね。これで規制本線も制覇するにゃん。違うわよ。にょにょにょん。和歌山から和歌山市までが残ってるわ。ご乗車ありがとうございました。次は終点和歌山、終点和歌山です。お出口は左側、5番乗り場に行きます。お忘れ物、落とし物、なさいませんようお降りください。終点線、木場和歌山市。今案内があったのがそうなのか。まあ10分も乗車時間ないわよ。そこまで乗車すれば無事規制本線完全制覇ね。でもメインのルートはこれで制覇したから本当にあと少しね。まあ和歌山から大阪に出るまでもそれなりに時間食うけどね。早朝に亀山を出て10時間弱で和歌山か。さあさあさっさと次に行くわよ。和歌山線や和歌山市方面の規制本線には乗り換え改札を通る必要があるわ。でも18切符は自動改札通せないにゃん。インターホンで駅員さんとやり取りするのよ。乗車電話本日3回目のパチモンウィング。パチモンにはないの。お客様がいらっしゃいましたら、それなりに混んでるわね。それならどうせ乗車時間も短いから。お手洗い。前面でも眺めていましょう。わーい。ちょうど電車も発車したところね。本日も JR 西日本をご利用いただきまして、ありがとうございます。この電車は、和歌山市行きです。次は、キワです。すべてのドアがご利用いただけます。The next stop is Kiwa. 下一站集合。다음역은 Kiwa 입니다。なんだかこの自動案内が懐かしく思えるわ。しばらくすると和歌山線が右に分岐していくわよ。そしてこっちは左に分岐していくわ。なんかオーバークロスしてくにょん。半和線よ。この区間単線なんだね。日中毎時1本だし、ピストン輸送でこと足りるしね。キワです。お出口は右側です。キワに到着よ。高架駅なんだね。一体高坂事業に伴ってね。右から線路が来たにょん。南海本線ね。和歌山市駅は南海のターミナル駅よ。本日も JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点和歌山市です。南海線はお乗り換えです。裏が白い切符など自動改札機をご利用になれない切符をお持ちのお客様は自動改札機付近にあるインターホンでお問い合わせください。 We will soon arrive at the Wakayamashi terminal. Please change here for the Nankai line. すべてのドアがご利用いただけます。切符、運賃は
駅でお渡しいただき、イコカなどは駅の改札機にタッチしてください。お降りの際は足元にお気をつけください。西本線完全制覇じゃか。まあすぐに戻るんですけどね。運転士さんがお前なんでここにいるんだなんて目をしてたにょん。加田線めでたい電車の開君ね。他にめでたい電車は3編成あるわ。そしてあっという間に和歌山までで戻り、次回は阪和線で大阪まで出る予定ね。ようやく大阪なんだにょん。無事紀勢本線を完全制覇したところで今回は以上となります。本来は熊野古道や温泉を巡ったりするものですが、観光地はお一人様には優しくありません。二人以上じゃないと止めてやらないなんてこともありましたしね。詰まるところビジホがないと詰むのです。社長万歳。まあ探せばいくらでもお宿はあるんでしょうけどね。さて今回は最後におまけを用意しました。本編ではオールカットした和歌山までのフクロウノーカットでお届けいたします。興味のある方はぜひご覧くださいね。チャンネル登録の方も右下のアイコンなどからよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。ピンポンパンポーン。JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は和歌山行きです。次は木和です。すべてのドアがご利用いただけます。 The next stop is 木和。下一站季河。다음역은木和입니다。すべてのドアがご利用いただけます。切符、運賃は駅でお渡しいただき、イコカなどは駅の改札機にタッチしてください。お降りの際は足元にお気をつけください。発車します。ご注意ください。We will now depart. Please take care. The next stop is the Wakayama Terminal.
JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点和歌山です。阪和線、紀伊国線、和歌山線、和歌山電鉄はお乗り換えです。7番、8番乗り場には自動改札機を設置しています。切符をお通しいただき取り忘れにご注意ください。切符をお持ちでないお客様や乗り越し生産はホーム中央の切符売り場をご利用ください。 We will soon arrive at the Wakayama Terminal. Please change here for the Hanwha Line, the Kinokuni Line, the Wakayama Line, and the Wakayama Electric Railway. すべてのドアがご利用いただけます。切符、運賃は駅でお渡しいただき、イコカなどは駅の改札機にタッチしてください。お降りの際は足元にお気をつけください。